スポーン。はい、始まりました、サマーズ王子今日。イエーイ、やっていきましょう。私が FB37 です。フェニックスキックマーク2です。アラマオットです。エガです。ブラウ。さあ皆さん、好きなルーンは何のルーン？やっぱりね、僕は暴走かな。なるほど。エオエは、うん、激怒。おお、激怒。怒ってんの？エオエ怒ってんの？そんな怒ってんの？下手だな。下手だな。お前それでただ踏ん張ってるだけだぞ、トイレで。そう、今俺もそう思った。実際そう思った。出ないよ。お前あかんぞ、そういうのね。どんどん好感度上げてこようですね。好感度上がる。それでいや、やっぱそういうなんか激怒だわ。もうこれいいから、早く好きなの言え。あ、まあそれは続いてたんだけど、俺もやっぱあれかな、うん、暴走かな。あ、俺は、お、君らとは残念ながら一味違う。 なるほど。じゃあ今回もサマーズオーディングやっていきましょう。エオエオの巨人のダンジョン攻略コーナー。イエーイ。はい、このコーナーは AOA さん、どんなコーナーになってるんですか？はい、このコーナーは僕が巨人ダンジョンを攻略していくコーナーでーす。なるほど。闇の巨人いるんだけど、ここに。ほんと闇の巨人いる。倒す倒す倒す、イエーイ。闇の戦車欲しいもん。闇の戦車が欲しい。お前ちょっと、せっかくこいつだ渾身のね、あの闇の巨人がやられた時のあのポーズを取ってんのに。もう潰すなよ。よし、もう早速行っちゃってください。はい、じゃあ行きますよ。地下10階。はい、地下10階。ゴーゴーってこうやって。はい。まあこちらはまあ AOA さんなりの闇の巨人10階。はい、そうです。はい、闇の巨人じゃねえ。なんでお前ナチュラルにそうですけどね。でお前も。お前話聞いてないだろ。ボスでいいですよ。はい。ボスまで。じゃあこのパーティーのお前選定基準を教えてください。はい、まあとりあえず、まあ、風忍者さんをリーダーにして、うん、まあ風パーティーの速度を今上げてる状態ですね。はいはい。なるほど。はい。でそれで、まあバナードさんもあの速度アップが使えるんで、うん、これでさらに速度を増して、うん、でシェノンさんでまあ攻撃とかあの防御バフつけたり、まあ、うん、あの絶望ついてるんで。うん、あの全体攻撃で、まあ、あの気絶させたりっていうのができます。なるほど。はい。でコナミヤさんで、まあ、まあ自分のデバフ解除ですね、うん、しながら、あとはアナーマン光クマさんで、うん、まあ、あの攻撃するとあの HP が回復するんで、これで、うん、まあ、体力を回復すると。なるほど。こんな感じで、感じですね。はい、まあそうですね、パーティーが回ってます。はい、まあ、基本的だからどれだけこのお、僕の話いいですか？いいですか？いいよ。ちょっと面白かった。いいよ、いいよ。まあ、どれだけやっぱパーティーとしてのまとまりを出すかっていうのは非常に重要で、はい、まあ、やっぱりその、なんていうんですかね、巨人のダンジョンとかドラゴンダンジョンだと、うん、やっぱ一匹一匹に意味が、そうだね、出てないと攻略が難しいので、うん、そう、一枠も潰せないもんね。そういうことですね。はい、はい、なのでまあこういうそういう意味では非常にリガーカンあった、うん、そうですね。あとこのパーティーは割と作りやすいパーティーだと思うんですよね。確かに、うん、そうだね。風忍者以外はもう本当にそんなに、うん、誰でも手に入れられるなんでかな、うん、まあそんなガチャをね、あ、召喚をしないで、うん、まあ出せるパーティーかな。バナード、シェノン、ガルーダはだって個人だもんね。そうだね、うん、もうベアマンなんてね、光ベアマンくださいだもん。光ベアマン、秘密ダンジョンの手にあるキャラ、はい、はい、ぜひおすすめです、はい、うん、おそらく、まあ最悪オロチが、ですね、他のキャラに変わったとしても、うん、まあこの4人で安定してれば多分いけるでしょう。そうだね。まあ心配事があって、あの巨人はね、攻撃回数を6回までいくと、うん、あの反撃してくるじゃないですか、ボコーンって。はいはいはい。でこのパーティーだと、あの、うん、オロチ風忍者がそれを受ける可能性が圧倒的に高いわけですよ。あ、そうですね。あの手裏剣でブワーって6連射するので、その時点で 100% 反撃を受けるわけですけど、うん、その反撃対策は、その反撃対策はもうあのシェノンさんの、まあ、防御バフで、うん、まあダメージを食らっても、まあ、死なない程度に生きてることが大事ですかね。あ、受け切ると、はい、受け切る、まあ、最悪あとはもうあの風忍者で、うん、まあ、持続ダメをつけまくれば、うん、ある程度はその巨人にダメージを与えるんで、あとは残りのパーティーで、うん、まあ、攻撃して倒すと。なるほど。脳筋ですね。エロヨさん、肝心なことを忘れてるよ。何ですか？
実はですね、ミス率アップつけてるのってシェノンだよね。ああ、そうですね、うん。そうなんですよ。あの、ミス率アップが非常に重要で、キリミさんにも。ですね、例えば、まあ、風忍者さんが、うん、まあ、攻撃回数のせいで、うん、反撃の対象になりやすいんですけど、うん、それはデコイ的な意味で機能するんです。うん、なぜかというと、風の巨人さんは基本的に、デバフを食らいまくれるというか。風の巨人今、いろいろおかしかったんですよ。風の巨人がデコイはてな。デコイでしかも。風忍者ね。で忍者がデコイとして受けることになるわけで、はい、まあ、敵は水の巨人だから属性はこっち側有利そうですね。でシェノンが、ミス率アップをつけられるのでより一層ね、はい、ダメージをたくさん食らわずに済むわけですね。そうですね、はい、巨人さんはですね、うん、攻撃力がめっちゃ高いです。正直高いね。高いんですが、まあ攻撃力弱化もつきまして、うんうん、で、シェノンさんのミス率アップをつけることにより、うん、はい、正直風モンスターはどんなに柔らかくても、はい、おそらく耐える。おお、ついてますね。ですね、例えばシェノンさんって実は一般的に非常に柔らかいモンスターと言われてて、ね、はい、ふにゃふにゃです。そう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 、攻撃されるとすぐやれてしまうキャラクターとして思われがちなんですけど、うん、相手が水の場合は相手の水の場合プラス、うん、こういうデバフかかりまくりの、うん、しかもこっちは防御アップかかりの状況だと絶対やられません。そうだね。そのぐらいやっぱりそのデバフデバフが重要だっていうことですね、うん、はいはい。じゃあもういいですよ、もう3倍いきます。はい、いきますよ。はい、はい、というわけでもうやっぱオロシさんの持続ダメージでもう巨人さんはもう、うん、はい、もうおーおー、すごい勢いで減ってきます ね。 そうですね。やっぱ巨人さんも結構強いのでこっちの HP は減らされますが、うん、もうその前に多分倒すでしょう、うん、そうですね、倒しきりますね。いいねー、いいパーティー、はい、うん、さあもういけるかな。うん、はい、何の問題もなく終了。まあ持続ダメージをつけるね、ですね、うん、まあキャラモンスターはですね、うん、星2とか星3にもいるので、はい、そのキャラをオロチの代用にしても全然いいと思います。そうですね。お、ぼちぼちいいやつだよね、うん、そうですね、体力 7% ついてるんで、うん、これが育てば結構いいかもしれないですね、うん、じゃあ売ろ、まあ、売る、はい、まあまあ売ってもいい、売ろ、獲得です。売れはい、というわけでヨウさんありがとうございました。アロマチャレンジのコーナー、イエーイ、おいチャレンジしろよ、ほらチャレンジだ、よっしゃ、いつまで生きてられるかです。そういう企画なんだ。残念不正葉っぱじゃねえ。チャレンジもなんでもないからね。よし頑張れ頑張れ。今回は何をチャレンジするんですか。まあ今回はですね、ちょっとアロマ先生ね、うん、魔力のダンジョンがどこまでいけるのか、お、はいはいはい、ちょっと見てみたいと思います。うわーすげえ調子こいてるこいつ。見てみたいと思います。見てみたいと思います。まあまあとりあえず魔力のダンジョンをクリアしてみて、クリアできるところ、うん、この先をクリアしていくには何が必要かというところね、はいはい、見極める、ちょっとお話していければと思いますので、はい、今6回目でクリアしてる、じゃあ6回いってみましょうか。そう、うん、6回はい、じゃあ今うちの最高戦力のままでいい、この、ね、いいじゃん、もちろん最高戦力でいってください。はい、海軍最高戦力。海軍、海軍こそなくね。さあこのパーティーの肝はおそらくルシェンでしょうね。そうだね、どう考えても、まあ、攻撃力がね、ルシェン半端ないから、2にして、そうですね、まあルシェンやっぱ強いからね、うん、ほらうわ強っ、そう、切断の魔法がやっぱりね、はい、敵の防御を無視で大ダメージを全体に与えます、うん、そうですね、皆さん、風のジョーカーがもしガチャで出たら絶対大切に使ってよ。絶対強いからみんな使ってるからね。もうすぐボスに入りましたね、はい、まあ基本的に、うん、まあバランスはいいと思うんですよ、防御弱化がベラデモン、うん、でまあ火力がルシェンで、うん、回復に、まあ、テオンと、うん、水フェアリーで、まあ、ソファが、うん、もう軽くですね、はいはいはい、そうそうそう、ただバフがいないね。そうですね、まずバフがいないのと、あとできればこちらの、弱化解除、やっぱ防御弱化はですね、今縦のマグロがするでしょ、うん、防御弱化はね、食らっちゃうとまずいんですよ。そうだね、そうそう、この状態で攻撃を食らうとかなりのダメージを食らっちゃうんで、はい、まあまあ、おー、でもクリア、クリアした、クリアー、まあ見た感じここの回はね余裕そうだけど、これからのことを考えると、うん、やっぱり攻撃の
面がちょっとね物足りないところと、やっぱ解除系が足りないからね、うん、はいはいはい、解除は行った方がいいね、やっぱりね。そうだね、ちょっとだって試しに7回行ってみ。7回、お、いいね、7回行く、うん、7回、これこそアロマチャレンジです。そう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 、うん、行ってみましょう。さあ行けるかな。3倍速でちょっと行ってみる。これでもクリアできたら結構すごいね。まあ確かに、ね、お前ならいける、やってみろ、やってみろ。3倍で頼む。よしよっしゃ、アロマチャレンジ、いけアロマ、いいの、頑張れ頑張れ。おー、いいの、アロマ余裕じゃん。余裕だ、いけるいける、クリアできたら行っちゃうぞ、儲けもんだぞ。確かに儲けもんだ。何が儲けなんだ。いいね、いいね。おー、やばい。まだまだ、いやいやいや、よいまだまだ、全然何度か買えない。一角が崩れた。うわ、やばい。一気に。そうですね。やっぱりですね、うん、今のところ見た感じでは、テオンはね、うん、もうやっぱりバフ系のキャラに変えちゃっていいから。うん、シェノンかメイガンあたりに。うん、さあ、これもうすぐソファがやられるんじゃないですかね。さあ、おお。ベラで妄想してる。ああ、惜しい。でも頑張ればいけそうなんだけどね。うん、もしかしたら、もしかしたら、もしかするかもしれないから、うん、これいけるかも。耐えてる耐えてる、もう一声。あー、でもルシェンがやられてしまった。やばい、やられた。ここからベラデオン一体では無茶でしょう。倒すまで暴走しろ。はい。あー、まあもしかしたら手動でもいけるかもしれないんですけども、うんうん、まあぶっちゃけ言うと、手動でやるよりはオートで6回を回した方が絶対いいので、うん、そうだね、そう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 、はい、なので、うん、まあやっぱりこれから7回をクリアしていくためには、うん、テオンをまず、うん、まあバフキャラに変えるかな、うん、そうだね、バフか、もしくは、敵のデバフ解除キャラとかね。そうですね、うん、そうなるとコナビアとか、コナビアがいいね、コナビアに入れ替えるのもありだし、コナミアと、コナミアに入れたら回復面もね、セーブできるから、うん、あとはフェアリーを、うん、あの敵のデバッファーとか、あとはあ、こっちはバフじゃないからメガ、その方がいいかも。メガン、シェノンだね、うん、シェノン育ててる途中じゃない。あ、シェノンも一応ね、まあ、いたね、うん、いるね。だからそういったキャラで解決させるのもありですね。まあそうですね、うん、結構テンプレ的なパーティーですね、はい、おそらく、はい、ルシェンとベラデオンとシェノンと、うん、まあコナミア、ちゃんと鍵かけてるぞあいつ。あ、これビクシーだった。あとはまあもうそれだったらもうぶっちゃけ言うと、うん、ルシェンとか他のキャラの良さを引き立たせるために、うん、もうバナードを入れちゃうとか、あ、回転率を上げる、ね、結構やっぱり魔力のダンジョンとかって、はいはい、バフデバフが非常に重要になってきて、重要だね、うん、そこがちょっと甘いかなっていう感じですね、はいはい、なのでまあまあでも多分ね、伸びしろは全然あるので多分いけるでしょう、はい、いずれ、はい、という感じのアルマチャレンジ、うん、なんてすごい爽やかなコーナーでしょ。イエーイ、イエーイ、なあ、爽やかな、爽やかかな、イエーイ、爽やか。どういうこっちゃ。今週ガチャタイムはお前だ。イエーイ、やれほらほらほら、わかったわかった、闇のガチャ、闇のガチャ、え、闇のガチャシリーズってことは、あれ、光闇のパレード。光闇持ってたら引きたいですけどね。持ってろよ、お前、用意しとけ。持ってないです。お、特殊召喚でもいいよ。いや、まあまあ、落ち着けよ、落ち着けよ。やりたいなら何やってもいいんだぞ、お前は。いいよ、じゃあ、召喚師でいいから。はい、じゃあ、やれよ、行きますよ。はい、次召喚。じゃあ、11連お願いしまーす。オーケー。まず1回目。皆さん言っておきます。トランク。エオエオは非常に結構ガチャ運がいいので、そうですね。これでいいの出たらもう本当に僕らもうね、ぶち切れます。この、ね、今録画してるデータ消す。そうだ。それがいい、それが。消しても僕のデータには入ってるんで。データでも消さ。マジで。召喚会議。全部消してもらう。全部消す。上に頼んで。ね、はい。いや、まだまだあと5回できる。ああ、あった。来るか。ああ、ジョーカーかな。ああ。いいね、ルシェン、まあ、ね、持ってますけど、まあ、まあ、2匹目、そうですね、2匹目とか、まあ、ダブルシェン、ダブルシェン全然あり、うん、あのスキルはまだ未完なんで、あ、そうなの、はい、まあ、だからいいね、どこ合成しちゃってもいい、でもダブルシェンのために取っといた方がいいか、そうだね、カネジョーカーは取っておいた方がいい、なるほど、じゃあそうします、いや、もう、で、あと2枚、おー、でも今なんかあと1回ぐらい来そうだな、そうだね、最後来い、うん、あー、まあこんなもんでしょ、まあ、でもいいじゃなくてガズジョーカー引いたんだから、そ う, です、ね、そうだぞ、持ってない人に、持ってない人に分けてあげろ、まあこの明太子野郎が、この野郎明太子食わすぞ、この野郎、なんで封印
も食べたい。はい、というわけで、今回はこんな感じというわけで、うん、はい、まあ結局ね、僕の好きなルーンは言えなかったですけども、はあ、というわけでよ、何回言うんだよ。いや本当ですよね。というわけで、いやでも今回もね、バッチリ僕らのね動画を見て、ね、攻略はねある程度みんなのためになればいいなと思っております。そうですね、はい、これからもぜひ見ていただけると嬉しいです。じゃあ全世界のみんなバーイ。バイバーイ。僕の好きなルームはバイバーイ。動画を見てくれてありがとうございます。ありがとうございます。たくさん動画あるけれどね、いつも見てくれて本当にありがたいですね。はい、嬉しいことですね。はい、はい、スマホからご覧の方は画面の下の方から登録してください。そしてパソコンから、登録する方、 YouTube はこちら、そしてニコニコ動画はこちら。はい、ということで皆さんぜひ登録してください。はい、お願いします。なんなんだいつ。